はい、こんにちは、山亮と申します。さあ、今日ね、どこに来とるかというとね、三重県のね、亀山市のね、これね、ちょうど関駅の前ですね。駅前ってね、看板も出てますよね。そうなんです。で、なんでこんなね、基本にね、関の駅前から始めとるかと言いますとね、これはね、ちょっと説明すると相当長くなるくせに、すっげえくだりで、大理由で、こんなことになってしまいましたもんで、サブチャンネルで、それだけで一本上げときます。まあ、これについては、いろいろと、ぶつぶつ言いたこともありますんで、語りはしますけど、本編ではカットします。さすがにバカバカしい内容なんで。で、まあ、ちょっとね、関駅前来てるんですけど、今までのところ、取れ高がゼロなんですよ。実は撮影自体が、いろいろと失敗が繰り返されておりまして、取れてないんで、なんか取っとかないとなぁということで、まあちょっとね、天気もね、まあまあ雨も当たってませんしね。で、まあせっかく関に来たんやから、じゃあちょっと関駅からちょっとチラッと関西本線乗って一発動画作ろうかということでございますね。で、関駅って私ちゃんと来たことなかったんですけど、あれなんですね。一応駐車場が有料駐車場が駅前にあって、一回ね300円で使えるらしいです。一日一回300円。で、これね、駐車券をね、駅の売店で買うタイプらしいんで、早速ね、この駐車場に止めるんでね、ちょっと買ってみようと思います。ちなみに、もうそこの前が、真ん前が、もう、席の道の駅になってるんで、もう道の駅から直結で行けるんですよね。これは便利ですよね。で、こんな感じで、亀山市の、コミュニティバスもね、走ってますよ、ということでございます。駅前が、どこだこれ。プレステーション、もっともこっちやな。あ、ここだ。ここで、東口から、こんな感じ。坂下の方まで。結構、距離行ってますね。靴掛けとかあっちの方まで走ってるのあるんですね。これは、伊勢坂下駅や、これね。北経由。あ、いろいろあるんですね。まあ、この手のやつに人は多いですよね。ということで、こんないろんな経由地によってね、まあ、基本的にはこっちとこっちに行くけど、それぞれいろんな経由があって、まあ、最終的にこっちに行きますよというような構造になってますよということなんですね。いいですよね。200円で、医療センターの前まで行けるんですね。なるほど。ですから、駅前から、いわゆる、関のこのコミュニティの間行くには、旧関町のあたりを行くなら、全然余裕で、これで行けますよという感じなんでしょうね。で、これが、関の駅前で、なんか、駐車場の売店で売ってるらしいんで、どこなんだろう。これ、ポストなんや。書状を集めれば、昔のあれを模してるんでしょうね。昔はこんなポストだったっていう話です。黒かったっていうのは聞いたことありますからね。きっとそれを模して作ったんでしょうね。今も現役のポストなんだろうな。JP って貼ってあるし。神山局なんだ。まあそうやな。ここやったら神山局やな。で、売ってたんですよ。あ、ここで買ったらいいのかな。さあ、ってことでね。買ってきましたけどね。こんな領収書をいただいて、これを、ダッシュボードの上に置いといたら、OK ですよってことで、さっきのね、売店のところで買いました。ただね、ちょっとね、今、その売店の人が教えてくれたんですけど、列車の時間が迫ってるみたいなんで、ちょっと、取り急ぎ、乗ってこうと思います。いや、よかったよかった。無事置いてきましたね。これで、問題なく、駐車場も使いますよ、ということで。結構、今聞いたら、ここね、何せ、1時間に1本しか来ませんからね。よいしょ。そんなんだよね。15時、14時か。亀山方面か。次方面は大丈夫やね。もうすぐ亀山方面の電車が来るってことですね。それでね、教えてください。私は
今回はちょっと柘植の方に行こうと思いますんで、JR なんで、おそらく確か関西本線はあれですよね、中で整理券取ってやるタイプでしたよね。よしよ。よいしょ。こんな感じでね、渡った先のところで、よいしょ。ってことでね、やってきましたよ、関駅ね。こっち側は全然人いないね。よいしょ。こんな感じでね、もう言うとうちに多分ね、列車が出てきますけど。よし。いや、空いてる方のがね、やりやすい。構造としては、一応一線する方式になってんだな。まあ、もともと昔は、優等列車が、走っていた、経緯がございますからね。こんな感じで。亀山方面の方が、スーッと、一線するになってますよね。そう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 。まあ、最後まではね、急行春日とかが走ってましたけど、まあ今はね、もう、一般車ばっかし、普通列車ばっかし、こんな感じね。亀山行きとか、伊賀上の行きなんかもね。あ、設定こんな真ん中にもあるんや、伊賀上の行きって。で、こっちは、鴨方面のね、案内に乗ってます。まあ、ザ・ローカル区間ですからね、ここは。お、なんて言ってたら。やってきますよ。これが14時59分ですか。亀山駅ですね。もう亀山は一つ隣の駅ですからね。おお。やっぱし亀山からだと、あ、関からだと亀山の方に乗ってく方が多いみたいですね。まあ一駅ですけどね。いいですね。ザ・のどかな、ね、のどかな、ローカル駅、満載ですけどね。一応せっかくで、まだちょっと時間も20分ほどありますから、その間に関駅についてね、と、この関宿とかね、この辺りについてね、軽く説明をしてみようと思います。軽くっていうのは私もそこまで詳しくないからなんですけどね。まあ、関駅はね、いわゆる JR 関西本線の駅でございますね。まあ、もともとは旧関町という、町だったんですけど、市町村合併でね、今は亀山市に、編入合併されております。まあ、関って言うとね、あっちの岐阜県のね、関なんかもね、有名ですけど、まあ、ここもね、かつては鈴鹿越えのね、鈴鹿峠を越えるね、東海道の関所があったってことでね、まあ、それでそのまま関という名前になってますよ、ということでございますね。で、まあ、この駅ね、うすうすね、お気づきの方もいると思いますけど、とにかく長いんですよね、有効町が。ね、基本的に1両編成、たまに2両編成がやってくるだけのところにしては、めちゃくちゃ長い。ね、ホームの長さもこの先もずーっとありますからね、一応ここに4畳で、ね、印はしてありますけど、もうまず来ることありませんよ、4両編成とかね。なんでこんなに長いかというと、もうこれはやはり関西本線もね、歴史のある、路線でございます。蒸気機関車とかね、走っておった優等列車がね、いろいろと入ってきとったこともあったんで、この辺りはね。で、この駅自体はもう昔からある駅なんで、その時から対応してるんで、これだけの有効庁が取ってあるということなんですね。貨物が走っていたこともあるんじゃないかな、確か。ね、っていうことでございます。で、基本的には、
駅自体は無人駅になってるみたいですけど、売店がね、ありまして、その売店でね、その、いろんなお土産物とかね、あと、ちょっとした食事なんかもできるみたいになってるのかな。今ちょっと私、道の駅の方でね、食べてきましたんで、あれですけど、っていう風になっております。で、ああいう風にね、赤駅の、領収書なんかをね、もらえる。いいじゃないですか。で、こっちにはこっちで、月決めの駐車場もあるみたいですね。ね、なんや、全然埋まってないやないかってね、思われるかもしれませんけど、多分これは、平日の多分、通勤利用のね、方が、利用が、メインなんじゃないかな。だから、ま、さすがに休日はね、利用者がいないんじゃないかなと、勝手に予測してます。あと、機関庫は何なんでしょうね。ちょっと行けるとこまで行って撮ってみようか。あ、で、あ、そう、IC カードね、対応するようになったんですよね。で、あれですね。JR 西日本あるあるのあれですね。乗った時にタッチして、降りる時に、車内で全部タッチを済ませるっていうパターンですね。近鉄とかだと駅にピッてタッチするやつが置いてあって、それでね、乗り降りを全部管理するんですけど、基本的に、そう、JR 西日本はね、これで管理してますよね。うん。まあ、これはこれで合理的ですよね。各駅に設置する必要ないんで、ね、これも後からね、全駅にまた設置しますよってなるとね、管理、維持管理が大変ですけど、もうね、駅の中でできますよってしてしまえば、簡単ですからね。なるほど。合理的やな、というところら辺でございますね。で、この辺りはもう草が、つったもだいぶ、生い茂っておりますけどね。いやー、のどかでございますよ。うん。あの先は、あれは何なんだろうね。ズームしたらなんか映るかな。何も入ってないか。何もなさそうですね。何回かね、この前は通ってますからね。前からちょっと気にはなってたんですよね。と、関西本線自体はね、乗るの初めてじゃないですし、ね、地元ですんで、何度も乗ったことはあるわけでございますけど、ね。なかなか赤駅で降りるってことはないですからね。今回ね、たまたまですけどね、まあ、席に来ましたんでね。うん。せっかくなんでね、こんな感じでね、お届けしようじゃないかってことなんです。ございますね。で、赤駅っていうと、特徴としてはもう一つ、地味なことを言うと、亀山駅の隣なんですよね。ですので、三重県内で、JR 西日本の管轄駅。要は、亀山から先が、JR 西日本になってるんで、亀山も JR 西日本の、管理下なんですけど、亀山駅っていうのは、JR 東海が管理してるんですよね。これなんか、結構地味に珍しいことで、JR 東海って、接続駅、熱海とか、あと何があったっけ、米原とか。あなたりとかに、いわゆる JR 西日本とか JR、東日本と、境界になる駅があるんですけど、基本的にはその駅って、他社さんの方やで、熱海やったら JR 東日本が管理してるし、米原だったら JR 西日本が管理してるんですけど、亀山だけは、あとは新宮があるから、新宮駅も JR 西日本が管理してますよねっていう感じで、珍しく亀山だけは JR 東海が接続駅のところで管理しておると。いうことなんで、実はその JR 西日本が管理してる駅としては、三重県で一番東にあるという、うん、相当条件をつけた時の最東端なんですけど、まあ一応そういうような感じで、ですから、この JR、このね、感じで拝めるところは、この赤駅、これが一番端になりますよという形でございますね。うん。あ、閉まった。ただ、あれだ、私、チャージしてねえや。確か今全然入ってねえや。IC カード。どうしよう。現金で払っとこうか、IC は。帰りは IC カード使おうかな。で、この、先にね、カブと亀、この先ね、亀山から席に行くとね、カブと告げってあるんですけどね。この辺りはこの辺りでね、十分、これだけでも見どころ、あるよ、ということなんでね。この辺りも見ていこうと思いますけど。あれ、面白いのが、この駅は、なんだろう、ここに側線みたいになってるのがあるけど、これはどうなんだろう。後
から埋めてここを埋めたのかな。もともとは一面三線だった感じかな。そんな感じにも見えますよね。うん。まあもしかしたら、あの、優等列車の、あの、ね、こんな一線する方式になってます。昔は、優等列車をね、この先もストーンと、この駅舎がなくてね、ストーンと、先で一面三線になっておったりしとったのかな。それとももうもともと、こんな構造だったのかな。うん。さすがにちょっとこの辺りわかりませんね。ただ、どちらにしろ、埋めたにしたって相当前から埋めてはいると思いますけどね。うん。車止めのね、位置とかも、ある程度相当年季が入ってますしね。まあまあ、よっぽどなことがないとこっちは使うことなさそうですけどね。いや、でも、ね、結構、関駅って前から通過するときに思ってましたけど、駅に越えてね、花壇が植えてあったりしてね、綺麗なんですよね。ちゃんとね、この辺りも手入れされてますからね。ね、いい感じじゃないですか、花いっぱい。いいですね。もう、花もいろいろとね、咲く時期でございますからね。いろいろありますよ。まあ私、花の名前全然わからないんであれですけど。ね、綺麗な花に、綺麗な花に、可愛い花に、綺麗な花に、これなんかラベンダーっぽいですけどね。うん。あれ多分、白爪草ってやつじゃないかな。見てる人の方がわかってるよっていうね、話なんですけどね。いやいや、白植物ならね、いくらでも答えれるんですけどね。この辺り、この辺りも綺麗な花咲いてますね。これなんでしょうね。うん。いいですね。うん。花の名前なんてね、わかりませんけどね。花を見てね、癒される心があればいいんですよ、ということでね。おっさん一人が咳息でこんなブラブラ喋ってますけど。あっちの奥にはあっちの奥で、平和ですね。カラスなんかが鳴いてますけど。あの奥に、安全装置なんかもね、ちゃんと置いてありますよね。うん。まあ今や行き違うことなんてまずないと思いますけどね。でもやっぱし、ちゃんと駅の構造としてああいうのがあるんやなぁと。いうところでございますね。一応調べとこうか。大丈夫大丈夫。伊賀市ですね。ですから、近代移動になりませんからね。ということでね。一応言っときますよ。近海移動してませんよということでね。まあ、もう、こういった移動、ね、ことやってる時点で、いや、ダメだという意見も最近はありますからね。もうあれですけどね。さあ、どうかな。これでいいぐらい喋った。結構もういい時間だと思うんだけどな。もうね、言っとるうちに電車来るはずですからね。あ、もう。生息も青になっとるし、あ、なり始めましたよ。乗車、これだけちゃんと新しく。そう、IC カードがね、今年の春からですよね。今年の4月ぐらいから確か使えるようになり始めたんですからね。さあ、じゃあちょっと、まあ一駅だけですけどね。多分さっきの列車が折り返してきてるんじゃないかな。おお、いいですね。移動乗り、お帰り乗りやからね。よいしょ。ということでね、やってきましたよ。三重県は伊賀市。すげえね。いやー、いいな。ちょうど警戒地になっておってね、こんな感じで亀山方面に行く笹線と鴨駅に行くやつとね。で、今ちょうど、側面の方から入ってきてました。
今度草津行きにばね、これ杉江戸前の貿易止まりの電車がこのまま折り返して草津に行くという草津線のね、電車がやってきます。こっちは電車ねやってきますよということでね、なっておりますよということですね。ちなみにあれですね、現金で支払いの場合は車内で生産なんですね。そっか、この駅って無人駅だったんだなと今更ながら、知りましたけど、降りるのは初めてですね。で今こんな忍びトレインになってるんですね。このね、忍びって言ってるのは多分あれですよね、この辺りは伊賀ですから、伊賀忍者ですし、この先行くとね甲賀ですからね、そうするとあってはあってで、忍者は忍者なんですけど、甲賀忍者とね伊賀忍者はね相反する存在でございますからね、あそこも忍びと言っておけばね間違いはない。多分厳密に言ったら忍びの多分装飾とか服装とかにも違いがあるのかもしれませんけどね、ちょっと私もそこまで辺まではね知りませんからね、こっちが、どっちを意識するのかねちょっと分かりませんけど、ということでね、まあ、降りてきましたけどね、まあ、こっからどうしようかな、本当何も考えずに来ましたからね。で、そう、降りるのはね、もう車内で生産済ませてるんで、このまま、ここから出れるか。出れますよと。で、ここがね、特にチャージもできないんだな。はぁはぁはぁ。で、関西線のやつが乗ってますけど、そう、本当だったらどうしようかな、油引きとかね、あっちの方に行ってみてもね、面白いかなと思ったんですけど、まあ残念ながらね、これね、県境交流道の自粛にご協力をお願いしますってね、なってますんでね、やっぱ出れねえよ、ということでね、またこの、三重県縛りということで、油ひまになると、この辺りに県境があってね、油ひま、高架市になりますんで、あれここはね、ちょっと越えれないよということで、杉江駅で何かネタを探そうとしてたんですけどね、まあね、最初考えたのは、次から兜までね、駅間散歩でもやってみようかななんてことを考えてみたんですけどね。いや、これね、ちょっとね、ハードすぎるというかね、とてもね、歩けるところではないよと、いうことですね。ねえ、どうしような。まあ、次駅自体が降りるのは、初めてですかね。そうなんだ。県内で最初にできた駅。明治21年、関西地区が殺し会社が設立され、四日市草津間の鉄路施設工事を開始。まず草津次間に、レールを敷き、人里離れた黒車で、停車場への道を作り、で、次駅を設けたと。それが今のこの次駅なんですね。開業は明治23年2月で、東次の支店所と呼ばれ、三重県では唯一、最初の鉄道駅として駅前庁を形成し、伊賀中の架け子を一手に担う要衝の役割を果たしましたよと。あ、そうなんですね。へえ、ここが最初だったんだ。四日市駅とかよりももっともっと、先にこっちができてたんですね。へえ。じゃあこれ鉄道関係に受け、うってつけじゃないですかね。いやー、そんなすっげー歴史がある駅だったの知らなかった。駅前はこんな感じということですね。駅前パーキングもあって330円ね。オープンキャンペーン最近できたんですね。まあ24時間330円だったらね、普通に安いですからね。多分通常だったら400円ぐらいになってくるのかな。で、駐車場もありますよ。こっちは、1日400円のね、パーキングもございます。これはまた競争が始まりそうですね。で、伊賀市営の駐車場。市営の駐車場は市営の駐車場であるんだ。あ、でも市営の駐車場安いな。1日300円。まあ、せっかくだからちょっといろいろと歩いてみましょうか。駅前ね、こんな感じで、会社の寮とかがあったりする、ぐらいで、あとは、まあまあ、穏やかな感じでございますけどね。そっか、チャージできねえのは痛かったな。240円どっかで用意しとかなかったな、まあ。こんな感じで、保線事業に関わるような詰め所みたいなのがあったりするんですね。事務所とかね。で、通行禁止ですよって。ほんと、校内踏切とかもですね。試作確認。まあ、こうやって見てみると確かに相当歴史を感じますよね。多分この、
ね、駅の古戦橋なんかはね、だいぶ昔からあるんでしょうし。で、すっから亀山とかあっちの方に繋がるまではここがターミナルになってたわけですよ。じゃあそう考えたらこれターミナルじゃないですか。隠れターミナルありますね。いやいや、知らなかった。完全に知らなかったけど。いいですね。こういう穏やかなね、模様をお届けするのもね、うちのチャンネルならではじゃないですか。なかなかないですよ。すげえ気を特集するか。ね、そうそう。本当なら、じゃあ、かぶと越えて、いわゆる、かぶと駅から次の間かね、まあ、側面の動画撮っときましたんで、どうかな。あ、ちょっと郵便の駐車場あるんだ。これなんだ。ここが、ここが月決め、月決め？あ、じゃあ、これが市営の駐車場なんだ。一回300円でね、利用できるってなってるんで、赤駅と同じような感じですね。こっちは何があるんだ？あ、これ JR 西日本の、こんなところに、西日本の営業所なのかな？詰め所かな？JR 西日本ってなってますからね。で、こっちは月決めの駐車場がありますよ、といった感じですけど。これもなんかの建物だったんですよね。ゆるいですね。いいですね。この、ね、ホームの雰囲気の感じもいいですよね。よいしょ。どうしようかな。ちなみにね、つげ駅から兜まで歩こうと思うと2時間はかかるらしいし、あのね、道中ちょっと見てみたんですけどね、ちょっと人が歩くにはちょっと過酷すぎるだろうっていう道だったんですよね。嫌だなぁ、これ正直行くのはあんまり嫌なんだけどな。もう4時ですしね。これはね、ちょっと、車に来た方がよかったな。っていうところですけどね。まあまあまあ。せっかくですから。どっち反対側だったら楽そうかな。楽そうって。本当だったら兜越をね、歩いていくっていうのもね、手かもしれませんけど、多分ね、この地図の感じだと、反対側行った方が良さそうなんだよな。新道駅。次から新道だったら1時間10分で行けるみたいなんですよ。で、これだったら街の中歩いていきますし、もうこれだったらいけるでしょ。よし。あ、こっちの方がいい。あ、こっちの方がね、楽そうですからね。あと、道中、店とかもいろいろありそうですから。これで行きましょう、これで行きましょう。よし。じゃあ、新道駅までのね、駅間散歩の予定で行ってみましょうかね。よいしょ。もうね、もうこの前まさかとね、東青山でね、散々獣道とかね、危ないところ行きましたからね。で、今回の場合はね、いわゆる、25号線、走ったことある方もいると思います。国道25号線の、旧道の方ですね、名阪国道じゃなくて、旧道の方の国道25号線。あそこの周りをずっと歩いて行ってねってことなんですけど、とてもじゃないけど、交通量はね、まあまあある上にトラックバンバン来るところなんですよ。近くに結構土木関係のね、工場とかそういったのがあったりするんで、プラントとかがあるんで、トラックバンバン来る上に、道は細いわ、歩道なんてありゃしねえっていうことで、とてもじゃないけど、無理よと。ちょっと歩くには危ないよと。もう分かってますからね。そんなところ行くわけないんだけど、にゃんこいる。でかっ。にゃんこでかっ。何食っとんの？何食っとんの？何食べてんの？おとなし。野良かな？野良っ
感じもするけど、誰かに買われてるような感じもするし、まあ、駅前のニャンコっていうのはそういうパターンありますけどね。何かをクンカクンカしながら、まあ、雨上がりの匂いをクンカクンカしてますけどね。まあ、人には慣れてますよね。この距離でも全然、動じることなく。さすがニャンコですね。こんなんオンエアするつもりかと。なんもおもろないやろと。ね。言われそうですけどね。個人的にやっか、ただ単にね、見たいんで。いいね。あ、向こうにもニャンコール。あっちにもニャンコール。あーだ。はい、どこでやった？あ、ただニャンコール。なんかニャンコいっぱいいるんですね。それにしたってまあまあでかいな。ずっとクンカクンカしてるな。よっぽど匂いがいいんでしょうね。さてと、ちなみにどっから降りてったらいいんだろうな。あと、電池が少ないから一回電池を交換してから、駅前散歩と、いそしみましょうかね。途中どっかでちょっと、チャージするなり、料金分、了解しときたいからな。どっか売店にも寄って、行きましょう。近くに置いてた方がいいかな。告げタクシー。予約歓迎、駅前はタクシーの詰め所もあって、予約しておけば、確実にこっから乗れるみたいです。これ便利ですね。で、日が待ち、行政サービスがやってますけど、これは、本数はえらい少ない。どこからどう？読みにくいな、これ。つげ駅前、あ、これか、つげ駅前。それぞれの方面に1日1、2本とか、あ、そんな感じなのか。保健福祉センター始めてもどこかピンときませんもんね。完全に、地元の人向けの、あれですけどね、これ何？手に取らは、剣ナビだぞ、厚木。秋の島。ゴーシクにもなってないけど、なんちゃと思ったら、おっと、これ、場所さんですか？おっと、危ない。危ない。全然ゴーシクでもないし、なんなんやと思うね。言ってしまったようになりましたけど、手に取らは、剣涙と熱き、秋の島と。これは場所さんの、桜市ですよ。さすがですね。で、気候は秋の霜で秋らしいです。まあそうですね、秋の霜って言ってもな、この国の電車に長月の初めふるさとに帰りて、北国道の喧騒も、霜枯れ果て、今は後谷だし、何事も昔に変わりて、腹からの瓶白く眉しはよりて、ただ命ありてとのみ言って、言葉はなきにとあると。うん、長月は、陰暦の9月ね、長月ですね。北道は母の、居室でいいのかな、喧騒、忘れ草は、その庭に植えられたものと。なるほど。忘れな草のこと、喧騒って呼んだんですね、昔は。忘れな草はあれですもんね、海外から入ってきた言葉ですからね。フォーゲットミーノットですからね。で、は、その庭に、植えられたものと。霜枯れ果ては、芭蕉の葉はすでに、天那3年、1683年ね、に、死去したことを指すと。なるほど。あれは、お母様が亡くなられた翌年の話ですね。腹からは兄弟ね。で、杭は、母の遺髪を手に取ると、我が熱い、涙の雫で、それを秋の霜のように消え去るだろうと。教習所見た、杭が、こんなところに。あったんですね。
いろいろありますね。で、見ていくとこんな感じですね。霊山とかもありますけど、当然、めちゃくちゃ遠いところですからね。こっからとてもじゃなきゃいけるところじゃねえよ、ということで。こっから今、ずれたら、図の上からずっと来たんやから、でもいろいろと、なんか通ってたらありそうですね。自然歩道の方行くとちょっと大変そうやから、もう夕方ですからね。40分、1時間、1時間40分、2時間、山頂まで行ったら、4時間コースになるから、これは無理やな。日暮れてから歩くようなとこじゃねえと。なるほどね。とりあえず、これはちょっと次の、カブトの方行くのやめとこう。じゃあ、適当に歩いてね。多少ね、村歩きしたって、新道だったら問題ない。ほら、このね、観光案内図もね、新道の方に行きなさいと言わんばかりじゃないですか。で、ほら、新道の方だったら簡単に行けそうだし、ここが一番多分関西本線で一番行きやすいんじゃねえのっていうぐらいね、行きやすそうなんで、こっちに立てましょう。何でももうお手軽企画ですからね。それにしたって本当にいい味や。次。日本最初のですかね。じゃあ次駅を出発して、ここからね、歩いていこうと思いますけど、通信設置。あと、どこに湧いてるのかわかりませんけど、安全の泉ね。天王寺鉄道局からね。天王寺からですよ。このところね。来てるのをね、ありがたく見守りながら、とりあえず一回電池交換で切って、ここから新しい会にしてみようと思いますよ。よいしょ。さあ、ということで、安全の泉からね、次駅からね、新戸駅の方ね、歩いていこうと思います。いろいろあるでしょ。ちょっと、両替も、どっかで、両替だったらちょっと飲み物買うなりして、新戸駅までやったらね、大丈夫。今回はもう、そんな兜駅なんて危険範囲選びませんから、わざわざそっちの方行きませんからね、こっちの方に行ったらいいんや。でも、場所、コーンとかあるんや。こっちは、月3300円。月ですよね。さすがに1日3300円とはぼったになりますからね。月決めですね。よかった。集落もありますし、全然、危険感ないですよね。何の観光バスなんやろ。わかりませんけど。滋賀観光なんだ。滋賀の影響大きいんでしょうね、こっちの方は。そこですね。駅前出てからね。もうこれは全くもってコンビニとかは出てくる気配ないですからね。ここは、伊藤聖子さん。触れ合い体験工房とかあるんですね。岩焼きの。ここもなんかお店だったんかな。広いはずですね。小学校近くにあるんだ。こっからもう出てた小学校なんですね。で、こっから、緑のが引いたのは多分、あれですよね。スクールゾーンってやつですよね。虫が。雨降りそうですね。あの虫が低いところ飛んでますからね。映ってたかな。あの虫が低いとこ、フォーフォーフォーってした、刺すわけでもない、蚊みたいな、いるじゃないですか。あれが低いところ飛んでるとあれなんですよね。あたりが通学路になっておって、で、伊賀のインターチェンジ、名阪国道の伊賀インターが、
近くにあるはずなんですよね。どっち行ってないんだこれ。どっち歩いてったらいいんやこれ。ってことは伊賀のパーキングエリアも近くか。あ、ここも伊賀のインターチェンジ、インターだ。これ渡っちゃったらまずいのかな。はあ、はあははあ、なるほどなるほど。抜本的に道を間違えてますね。全くダメだな。あ、でもなんか旧大和街道って街道がさっきのところから行けるみたいなんで、じゃあ旧大和街道の方から行こうか。あ、ちなみにこれ大和街道の方から行くと、これを右に行くと兜の方に行けるよっていう、魅惑の表示も出てますけどね、やりませんからね。さすがにもうだって4時回ってますからね。この時間からそんな6時回ること確定してるところに行ってもしゃあないですからね。うん、一応ね、なんか行こうみたいな話聞いたことあるんですけどね、あっちの方に行くと。とはいえいくらなんでもね。どうした、なした、ここで曲がれば大和街道で、これで新道の方に行けるはずやから、こっちから行きます。こっちへね。自動車7時から9時の間。あ、そういうことか。それで今理解したのか。一応ここは昔の大和街道となってるんで、伊賀と奈良を結ぶ街道だったっけ。あっちの方ですよね。要はあの東海道だと、滋賀からね、関を越えたら滋賀に行って、でそのまま京都に入っていく。まあもともと京都がね都ですからね、あっちを中心に作るわけでございますから。で、そうじゃなくて京都をバイパスしてね、いや奈良経由で、するとね、大阪奈良とかあっちの方に行けるように、作ってあったのが、でそこからそのまままだね、こっちはこっちで、伊勢街道とかお伊勢さんっていうね、昔ながらの要は観光用の、ね、あの要所がございましたから、うん、まあ、そういうことまさかなんかにもね、商人がありましたわけですね。で、そういったところに、行きやすいように元作られたのかな。大和街道らしいですよ。でも確かに昔ながらの街並みですよね。うん、まあ、これのところもポスターあるし、昔ながらくるくる回ってませんけど、ここも営業されてない。あ、いや、新聞新しいの置いてあるし、コロナ対策用のアルコール除菌が入り口に置いてあったんで、やってはるところでしょうね。まあまあ、地元の方向けのあれでしょうからね。まあ、この辺りもね、道細いですけど、まあ、車がそんな来ることないでしょうから。歩きやすいですね。この辺りの石辺なんかも相当古いね。すごいですね。面白いですね。レンガの上に瓦があると面白いですけどね。で、ちゃんと土蔵もありますよ。すごいな。川の音が、これ下川なのかな。おっとっとっと、細いところやから。あれやな。すごいカーブだ。さてさて。で、あ、ここら辺まで自然歩道やったんや。
で、こっから先ずっと行くと、まだ四川歩道になっとるんや。まあ、三重でもこの辺りに来ると、お忍び感が出ますよね。いやいやいや。ただ、見どころは特に、今のところないですよね。これでなんとかね、駅間散歩でね、日本とくると、どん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 、もうともうと、なんだこれ。こんなんなっとるんや。あ、なるほどな。車が来るとセンサーでな。そういう構造になっとるんや。これね、難しいところでね、こういったセンサーが、いちいち結構、こんだけ大きいのじゃないけど、妖怪市内でもつけたりしたことがありましたけどね。広い道だ。聞いたことあるのは、結局、ああいうのをつけると、あれが回ってなかったら、飽きてないからいいやろって言って、ピュってね、行っちゃう車が増えて、結局、事故が、増えるというね、結果になってしまったとかね。それで、自転車とかはね、センサーが反応しなくて、それで、出てきた自転車とぶつかってしまうような事故があったとかね、そういうないような話聞いたことありますんでね。まあ、なかなか、一つで長いかんのやろうなぁ。なんてことをね、思いながら。あ、そういうの。自販機もありますしね。あ、道中、なんとでもなるな。この前の東青山のね、これ。福来る東郷、なんか作ってるんだ。何作ってるのかなと思ってこれ見たら、税理士会になっとるな。でもこれ、陶器で税理士会のやつ作ってある。どういうこと？税理士さんが陶器やってるってことなのかな？気になるな。へぇー。あれ、かわいい、かわいい。ねえ、この辺りとか可愛いですね。いろいろありますね。で、あ、ここは、おー、さすが、地元ですね。これなんですよ。富江神社？こんなとこ神社あるんや。せっかくですから、ちょっと神社見てきましょうか。神域の城ってなってますね。これなんですよ。富江神社？こんなとこ神社あるんや。せっかくですから、ちょっと神社見てきましょうか。神域の城ってなってますね。竹木の育成、境内の成長、鳥、魚の愛護、長魚の愛護かな。で、右の城を、守りましょう。すごく書いてあるの。昭和27年に、出た掲示のようですね。ですから、漢字とか、あれですよね。現代風の書き方のところもありますけど、ちょっと言葉遣いとかが、戦前のものが混じっておったりとか、面白いな。昭和27年だとちょうど、愛の子なんでしょうね。へぇー。神社がなーもしたまま来ましたけど。まあ、せっかく神社があったら一応お参りしときましょうね。うち家って結構いろんな神社にお参りしてますよね。あ、結構。で、参拝みたいなのあったのや。伊賀肉。この辺りが。伊賀肉なんや。あら。こっからも参道かな。あら、いいですね。いい感じですね。結構歴史ありそうな。結構なんかでかい施設もある。あ、これ小学校か。
小学校にしてはでっかいよな。なんだこれ。え、いや、小学校か。あ、で、隣幼稚園っぽいもんな。すごい。お菓子も立派だ。やっぱ小学校なんや。と、保育園はもうちょっと閉まっちゃってるのだな。フォーマーツゲ、ナーサリースクールって、ね。ナーサリースクールってなってたら、キンダーガーデンとか、キンダーガーデンが幼稚園なの。ね、エレメンタリースクールってなってますから。結構立派な学校ですね。で、あ、結構立派な神社だ。あ、書くってありますけど、相当歴史感ある建物ですね。で、今ここはカフェになってるんだ。弁当をやってたりするみたいですね。もう森のカフェでいいのかな、これで。イコイコ、へえ。今日は終了というか、まあ多分平日じゃないんであれでしょうね。あ、結構しっかりした階段ありますね。あ、この辺りも宣伝感がありますよね。あの、うちこ青年会館って書いてある感じがね。これは登りがいがあるな。こんなところに、みこしこ。おみしん。こういうのが全然読めないんでね。お恥ずかしいところではございますけど。あ、由緒と書いてあるし、こうなってる。なるほど、なるほど。これで、手を洗ったり感じですね。これは多分コロナ対策でなったんでしょうね。あ、すごく昭和な感じの、天水の使い方とありますけどね。そうですね。左手洗って、右手を洗って、左手に水を受けて空気強すと。素晴らしく分かりやすいあれですね、けど。令和でこうなっちゃいましたからね。いやー。これもう戻ることあるのかな？あらあら。他にもお参りされてる方がいらっしゃったみたいですね。よいしょ。あ、立派。あ、こんにちは。はい。すごい立派や。え、こんなとこに刺され石なんてあるんや。あ、そっからおでんだ。結構参拝客の方もいらっしゃるみたいで。あ、なんかすごい切り株がある。あの子で。掃除金900万なに。事業があったんですね。修繕事業とかね、いろいろと、付随する事業が行われたんですね。すごいですね。で、こっちから見せていく。こっち来ると、これまた面白いのありますね。神宮、本会所ってなって。要は、崇拝所でいいのかな。ちょっと読み方また調べておきます。神宮崇拝所とは我が国の神社の本所とあがるね、伊勢神宮ですね、お伊勢さんですね、向かって、この地から、遥かに、我が神聖な場所であり、高大神宮御神座2000年を記念して建立した。結構後から作ったのは後からですけどね。
次の地は、古代人口が以前の五塚の川上に鎮座される以前の第11代、水神天皇即位2年、紀元28年の、恩大大和の神明御事が、天照大神、を、参拝され、我の国から各地を巡業し、柘植川上流沿岸の統治に、ここに、なんていうかこれ、これが今のここですね、富江区として、2年間鎮座し、奉祭されたという明確な史実があり、真空と実に縁の深い場所であります。めちゃくちゃ深いですね。そうなんだ。今まで結構古いよ、古いよってね、来ましたけど、ついにすごいの来ましたね。水神天皇即位ね、これいわゆる和暦ですね。昭和とか令和とか、そんないうのが付けられるようになった前の話ですね。もう、世紀で言うと、いわゆる紀元前28年ですからね。これまたそんでもなく古いの来ちゃいましたね。そんなすんごくありがたい。ね、まあ2年間ですよ。で、こっからまた2000、こっから向こうに移って、2000年ね、ってことですね。2000年ね、向こうにありますけど、その前もともとこっちでしたかねっていう。そんなすごいところなんで、ちゃんと拝んどきましょう。ちゃんと参拝しときましょう。はい。こんな感じで、ここから先、このちょうど直進方向にお伊勢さんがあるんですね。なるほど。おっと。で、さあ、いやー、いい。これで伊勢、お伊勢参りもね、今月分、済ますことできましたね。いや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 。なんと特に素晴らしいですね。紀元28年ってすっごい歴史あるんですね。意外でしたね。こんなところにあるもんですね。いやあ。何気なく来た割には最高記録更新しましたね。柘植すごいですね。古いよってね、来ましたけど、ついにすごいの来ましたね。何気なく来た割には、最高記録更新しましたね。柘植すごいですね。で、またこっからね、大和街道に戻ってきましょう。いやいやいや、すごいですね。あ、ちなみにあれですよ。ちゃんと、一応ね、氏神様の方をね、神社の方は、ちゃんと、うちのね、私利私欲にまみれた、チャンネルの繁栄をね、お祈りしましたけど、ちゃんと、お医者さんの方はね、隅田木屋様でね。で、漬け、こんなところに駐車場もあるんだ。安心じゃないですか。安全長者が制定されたんですね。歩きスマホダメですけど、大丈夫ですよね。これは大丈夫ですよね。これ何？人海持ち寄り車って何？あ、ゴミをね、こうやって書くんだ。味あっていいな。あ、人海でね。アクタカワのアクですよね。アクタカワのアクタカ。すごいですね。言うてだったら大和街道ってことになってますから、まあ、歴史あるわけですよね。下手すりゃ、だから、東海道とかが制定される前に作られてるの。これだからもう、季節と、昭和5年の、さっきのあれですね、お宮さんの、ここら辺までお宮さんのあれがあったんですね。後になってますからね。すごいですね。この辺りも歴史ある建物いっぱいある。これは、上町区、集議所、集会所ですね。
言うてその営業してる店が多いんでいいですね。うん、ちゃんと集落として機能してますからね。たまにあの地方の方に行くと、いわゆる限界集約を超えちゃってるようなところとかも、ね、たまにありますからね。うん、いやいや、その点全然この中に入ってくるとだいぶ、おっとーすごい、あおー、なかなか狭いとこから片辺りだと大変ですね、その辺りは。あとポストやたら多いね。すっごいあちこちにポストあるの。へぇー。これ昔から栄えてるところはこういう傾向ありますからね。ポストって結構ね、昔ね、わーって、栄えとった街道沿いとか、こういったところとかね。なんかカラオケ喫茶でしょうね。へぇー。どっち行きゃいいの？こっちでいいのかな？へぇー。お菓子屋さんとかあるよ。へぇー。あぶらや。へぇー。あ、すごい。趣のある。発送は3時50分までってなってるからあれかな。もう。でもなんかついてるし、ほらまたポストあるわ。えらいえらいポストいっぱいあるな。でこれこの辺りまでなんか商店街の雰囲気ありますよね。やっぱこういうところに来ると分かりやすく鈴木ダイハツっていうね、この軽自動車かね、うん、こういったところやっぱ細い道も多いんでね、いややっぱね軽がね便利なんですよね、うん、だから大きい車1台持ってくよりもちっちゃい車2台あった方のが、間違いなくあのこういったところでは便利ですからね。ね、駐車場がねそんな困るのかって言ったら、まぁ、ちょっとこの辺りだと、ちょっと駐車場狭そうな感じはありますけど、ね、まぁ、ちょっと先行きゃいくらでもね、あの駐車場にできる土地があるっていうね、スタンダードですよ。まぁ、こんな感じですかね。ちょっと抜けたら、いくらだって駐車スペースはあるんやから。それやったらね、細い車、2つ持ってた方がね、便利だったりしますからね、こういったところは。ね、中学校は向こうなんや。向こうの道って早いんかな。ここはここで、あ、さっき上町やったからこっちか、下町。あ、ここ役場跡なんや。あ、こんにちは。さあ、あ、こんなところに塩かなんかもあるんだ。さすがにちょっとこの時間からやったらあれですからね。いろいろあるね。もっと早い時間に来ればよかったね。うん。もう5時前ですからね。祐天神社でね、じっくり見てましたし。ああ。成田ふみ、不動明王とか。こんなとこに不動明王があるんだ。へえ。これ登ったってことなの？へえ。まあ、せっかく来ましたし、ちょっと見てってみます？よし。んで、その間にちょっと、ちゃんと道が張ってるのかどうか確認しとこう。うん、微妙に間違えてたみたいですね。じゃあここをお参りして、引き返しましょう。やっぱさっきの下の道に落ちてた方が良かったんだ。あっちが大和街道だったんですね。うん、
いやいやいや、相変わらず無計画にやってますからね。はあ、おで、まただいぶ自然に溶け込んだ感じで、相当歴史感じるあれですけどね。よいしょ、すごいな。よいしょ、こんな謎の散策ルートもありますけど、よいしょ。まあこういうところでしたらね、多分上から人が来ることもないでしょうか。もう普通に撮らせてもらいますけど、実はこういったところをね、外ロケとかしとるときはね、やっぱ階段は気使いますからね、普段。よいしょ、お、結構向かい運動だ。岩不動、そこに打ち抜く。山田なりってなったとき、何？山田ですか？あ、成田さんな。あ、はい。あ、成田さんからいただいた。ありがたい言葉を書いてある。まさに、成田さんのあれなんですね。あら、こんなところに。高さもありますね。で、お、ここからもう登ってたりみたいですね。お守りとかは、今はちょっと閉まってるみたいですね。よいしょ。ちょっとお参りさせていただきましょう。よいしょ。へぇ。はぁ。シーロー木の由来。なんか色々木ありますね。樹齢750年余り。いやー、なかなかすごいじゃないですか。ね。の、歳月と風雪に耐え、第二次天正伊賀の乱にも、戦火を免れ。天正10年6月、本能寺の変で織田信長がついに出たと。うん。で、あと、徳川家康は、堺から河内を経て、飯盛山、現、四条縄手ね、四条縄手より伊賀を通って、急遽三河に駆け返り、信長らの弔い合戦をすることで、わずかばかりの備え周りの沖縄などで三河までの逃避行を決したと。で、道中一行が、この、寺山、このね、成田山の山裾の、徳永寺で休息を取ったと言われている。その時にこの、四郎木に見張りを立て、伊賀の乱直後の、世情の混乱の中、無事、警護、護衛、警衛護送をしたと伝えられていること。そんな、ゆかりがあるところらしいです。ちょっと、倒木になっているところとかね。投石しちゃってるところとかもあったりしますけど、で、そここが、その、あ、でもちゃんと花とかも変えてね、いただいてますし、素晴らしいですね。で、祠がちゃんとありますね。はい。ああ、なるほど。こんな感じでね、覗かせてもらっていい感じじゃないですか。はい、では、お参りさせてもらっておきましょう。無事お参りも済みましたし、戻ってきましょうか。道間違えてたみたいなんでね。いやー、危ない危ない。あのショートカットできそうな方から降りてた方が良さそうですね。あれだったら幾分かリカバリーできそうです。よいしょ。雨が降ってましたからね、だいぶちょっとぬかるんでますけど。よいしょ。足元だけ気をつけて、こっから脇道が作ってくれたりました。こっちの方が後から作ったんでしょうね。歩きやすあら綺麗じゃないですか。うん、人は使ってないみたいね。クモの巣が、お、うん、重きし引っかかった。うん、カメラでは映ってないと思いますけどね。後から歩きやすいように
ツツジなんかも埋まってますし、うん。ただね、うん。これは、蜘蛛の巣が、蜘蛛の巣すごいな。これはさすがに私の目にも見えたけど、大丈夫？引っかからない？お、ああ、もうジョロウ蜘蛛でしたもんね。うん。ちょっとの、蜘蛛じゃないですからね。めちゃくちゃ絡まってますよ、今。蜘蛛の糸が。ひぃ、ひぃ、あれか。あの、芥川の悪とか言っちゃったからかな。蜘蛛の糸、絡まっちゃったかな、それで。よいしょ。ねえ、芥川龍之介ですもんね。いやいやいや。あ、で、これで。あ、これでここに戻ってくるんだね。うん。あまり人は使ってないみたいですね。うん。よいしょ。あ、あ、あ、散々ね。うん。あ、なんか、ちっちゃい雲とかいっぱいついてるよ。大丈夫かな、今。あ、こっから先、こっちから降りてったら、さっきのところに戻ってけるのかな。よいしょ。大丈夫かな。もうすでに雲まみれですからね。うわ、え、いけんのこれ。ダメか。ダメだな。いけないな。うん。はい。はい、間違えました。よいしょ。はい。ああ。はい。いやいやいや。はい。おとなしく歩きましょうね。うん。よいしょ。はい。ね、大和街道を走る大和です。あ、ここ大和街道じゃないのか。はあ、いやー見事なまでに蜘蛛の巣まみれになりましたけど、カメラにはね映らないと思いますけど、あちこちに蜘蛛の巣が糸引いてますからね。いやいやいや、大丈夫です。私が開拓しておきましたからね。これでいつ来ても大丈夫ですよ。よいしょ。ね。よいしょ。もう先歩こうか。一応こっちからも行けんことないみたいやで。ね。いやあ、すごいところ行きますよね。我ながら。まあまあ順調にスーッと越えてますけど。よいしょ。この先でちょっと大きい道に出れるみたいですよ。あら、七色の虹。七色の虹じゃ、七色の橋。へえ。ちょっと蔵もありますし。こういった、あの、昔ながらのところはいろんな蔵がいあちこちに建ってますよね。ちょっと手合わせておきましょう。もう、何の心か何もわかりませんけど。なんか書いてある。特に何も書いてないもんね。よいしょ。だいたい川の縁にあります。川の縁にありますから、多分。あれですよね。美術品の、あの、こっちのね、こういった川の氾濫とかをね、あの、お守りしてくれる、お堂なんじゃないかなと、勝手な推測をしてですね、それほど、こうね、そういった業界詳しくもないのにね、適当に言ってますからね、あ、そう、こんなね、適当な人がね、適当にニュースをね、切るね、新しい生放送番組がね、今度ね、始まりましたんでね、多分これが放映されてる頃に第1回はもう放送されてるはずなんで、はい。ニュース多分というね、7時頃からね、お届けできればそれっぽくできたんですけどね、残念ながらちょっと7時だとね、私が、よう家に帰れないんで、仕事の都合でね、うん。ほら、こういったところもね、ちゃんとほら、忍者ですよ。見下げてみると、マンホールって結構出ますからね。これはいいが、こういう感じになってますよね。
へえ。あと、マンホールってそんなにバカバカ買い替えるものじゃないんで、見てるとすっごい古い、市町村の、昔のその市町村合併の前、平成の合併のもう一つ前くらいのやつとか残ってたりしますからね。なんか、東京とかでも探せば、東京市になってるやつとかあるらしいですよ。で、こっからどう行ったらいいんや。ずっとまっすぐ、まっすぐ行っていい感じなんだ。はいはいはい。で、突き当たったところをまた降りてったら、そのまんま、というか、登っても面白そうですね。登ったら登ったで、でも、大回りになるか。関西本線が見えるわけじゃないですからね。はぁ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 。そうですね。順当に、まっすぐ行って、また旧大和街道の方に当たるように歩いていくと、いい感じみたいですからね。では、この辺りも、だいぶ、まだ上野市の頃の名残がだいぶ残ってますもんね。よいしょ。まあな、言ったら、中心の駅の名前が未だに上野市駅ですからね。よいしょ。まあ、のどかな山あいですよね。でも山あいはね、湿度はね、そこまで高くならないからね。いいですよね。なんか、結構立派な建物がある。何これ。お湯の避難所になってるけど。何これ。一時立ち寄り場ってなってますけど、何の施設なのかわからんな。すごい。顔がだから立派。これまだまっすぐでええんかな。それにしても、伊賀市ってこんなポストが多いのね。何なんでしょうね。何号でしたっけ、これ。上の郵便局だったか。でもね、道間違えてるかな。今、お菓子出てきたらあかんような踏切があったんですよね。あれそんなことかな。いや、おかしいな。おかしいな。なんで、踏切があっちにあるんだ？おかしいぞ。私、今ね、私ね、関西線がここ走ってたら、関西線のこっち側歩いてるはずなのに、こっち側に踏切があったんですよね。あれ？なんか、ど派手に道間違えてるかな、これ。この辺りの電柱とかもすごいな。そっから引っ張って、木で、据え付けてあるもんな。こんな低いところに、ねおかしい、おかしい、おかしい、おかしい。なんであんなとこに踏切あるんや。ん？いや、おかしいよぞ。今そこに踏切があるんだよな。ん？なんでこんなとこに踏切あるんだ？私は踏切の向こう側を歩いてるはずなんだぞ。地図を見たら。
まあでも線路沿い歩いてますから、そんな外れとるってことはないはずなんですけど、あれ？どこ歩いてるのかがわからなくなったぞ。え？え？でもあれ25号線だよな。あれ25号線だから、このままずっと歩いてきゃいいはずやけど、心配や。え、おかしいおかしいおかしい。なんで？さあ、まあ、新しい踏切が見えてきましたけど、いや、おかしいな。おかしいな。ん？これで、お、何の音？何の音か分かりませんけど、あ、なんかやってるわ。うん、で、これで紙記録踏切、紙記録踏切っていうところらしいですけど、おかしいおかしいおかしい、そんなはずはない。そん、あー、なるほどなるほどなるほど。あー、なるほどなるほど。完全に道間違えてますね。うん。どこで何を間違えたのかわかりませんけど、なんかこんなところいますね。何これ。え、どここれ。なんで次から、え、どういうこと。後でちょっと追跡機能を確認してどういうルートだったのか確認しますけど、なんかとりあえずド派手に外れてますね。どっかで、ま、曲がるの間違えて、うん、完全に間違えちゃってるみたいですね。とりあえずこれまっすぐ出て25号に出、ん？ 25 号でもないのかこれ。どっち行きゃいいんだこれ。渡るでしょ？渡るでしょ？おかしいおかしいおかしい。もう列車が来る感じのあれですもんねこれ。ん？ん？これ戻った方がいいの？いや、そんなことないよな。ん？あれ？とりあえず、こっち、電車が来るぞ。向こうからってことは、鴨から、次から鴨の方に行く電車ですよね。へぇ。こんなところ、こんなところの、踏切、というところなんですね。そう。ね。こんなところで、これが鴨行きだったらこっちで間違いないんだぞ。亀山行きってなったら大騒ぎですよ。え、亀山行き？なんで亀山道？はぁー。はぁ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 。さては私、さっきのところからずーっと逆走しとったな。あー。ほやで、こっち向いて歩かないといけないんだ。そういうことね。はぁ、あ、はぁはぁ、あ。これをこっちに歩いていくと、
これ相当逆走しましたね、私。うわ、え、これで、心配や。え、おかしいおかしいおかしい。なんで。で、これで上記録踏切。鴨山行きだったらこっちで間違いないんだぞ。亀山行きってなったら大騒ぎですよ。亀山駅？ははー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 。さては私、さっきのところからずーっと逆走しとったな。あーほやで、こっち向いて歩かないといけないんだ。そういうことね。はーはーはー。これをこっちに歩いていくと、おお、これ相当逆走しましたね、私。うわ、え、これでこっちに進んでる？嘘だろ。だから今私は、この地図で言うと、上から下にずーっと歩いてると思ってたのが、完全に下から上にずーっと歩いてたんですね。あははははははは。あははは。あ、そう。ああ、やらかしたか。これはやらかしましたね、久しぶりに。これ、歩けば歩くほど、うん。うん。これで下向いてんだな。うわー、あとでちょっとルート確かめてみよう。おー、久しぶりに東西南北が全く逆になってましたね。まあどうしても、この天気ってのもあるんでしょうけど、日の向きでね、東西南北がね、普段ならわかるんですけど、うん。あとは海が見えとったりとかしたらね、あ、こっちの方面やなとかって分かったんですけど、いやー、決まったなー、これ。うおー。で、これで県道4号線、どう行きゃいいんだ。うん、ちょっと今頭の中で東西南北の整理がついてない。さあ、大変なことになりましたね。今で次駅で、入れ替えが終わって、でだからだいぶ次駅の方に戻ってたんだな。うわーうわー。で次こっちに来るわけだ。あ、でこれが鴨行きなんだ。ああ、これが鴨行きですもんね。ああ、なるほど。ね、そういうことですね。ああ、はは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 。うわあ、久しぶりにやらかしたなこれ。どこで間違えた？え？どこかで、東西南北が完全に頭の中で反転しましたね。で、これ、こっちの道行くと、ちょっと、危なそうなんで、こっちもうと、戻ると、今来た道をまた戻っていくことになるんですけど。ですから、もうこれ、もうこのままずっとまっすぐ行ったらいいんや。これをまっすぐ行ったればいいね。やらかしたな、これ。はい。ってことで、これね、小杉っていうらしいですよ。つげ振動かとね。うわぁ。うわぁ。これで、渡って、ん？
はっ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 はこれこうや。こっち行っちゃうみたい。で、こっち行っちゃいいんだ。ああ。ええー。ああ。おお。うわこれびっくりするぐらい間違えたな。で、この後出てくる大きい道を、それを今度右に曲がれば行けるんだ。うわうわ完全に東西南北、ガラッと入れ替わってましたね。ああ、これ今通ってきたところだもんな。ですから私は意気揚々と、どっかから、次方面に歩いとったんですね。どこで間違えたんだ？だから、ここを右だったんだ。あ、本当だ。あ、こっちに出たら、駅名表出てるな。次駅1キロって。ああ。うわぁ。間違えてたな、これ。これ、こっから来たんやな。こっから越えてきとったんやから。ちょっと頭の中でもう一回整理しよう。どうせこれ、こっちに行かないといけないみたいなんで。歩道がこっちにねえから、ってことはさっき私は、ずーっとこの下の、下の道からこうずーっとこっちに行っとったんですね。ずーっと行って、そのまま、ですから、この辺りですね、コミュニティセンターとかがあって、ずーっと登って、なぜか、そのままずーっとこっち行った逆に、ここで折れて、こっちにずーっと行ってたんだな。これ、いやー、久しぶりに、ここまで派手に道間違えた初めてだ。いやー、カメラ回せないところでは間違えたことね、何回かあるんですけど。いやー、すごい間違えたとしたな。これで、ね、でも修正できましたよ。これで、あとは、突き当たりを、左折すれば、大丈夫です。大丈夫なはずです。うわぁ。ぐるっと一周して向き変わってたんですね。多分、あの山を。お堂とか行ってるところで。やっちゃったなぁ。で、とりあえずあと1時間どうせ電車来ないですから。急ぐ必要もないですからね。まあ、こっちなら歩道もありますし。ああ、立派な橋。そう、この辺りはね、川の中ででも判断がつきにくいんですよね。川上川下が、分水嶺になるような辺りの位置だったりするんで。しかし、歩道ひどいな。よいしょ。あ、それなんか中学校があるみたいなの書いてありましたもんね。やっぱ通学路になるようなところは歩道がね、確保してあるケース多いですよね。よいしょ。で、あのか、あの前の道を右に曲がれば、ああ、右じゃない、左に曲がれば、そう、みたい。もう一つ先かな？あ、このとこサンガリア。1、2、3サンガリアですね。ええ。そっか、ここに工場がある。あ、そういや、これ、あれですよね。見えますよね。
あの、関西本線からも見えますよね、そういえば。あ、で、あの前の道を行けば、行けるみたいですね。で、あれが柘植中学校か。で、デルタ地帯がひどく取ってあるから、ちょっと。じっくりと、このままこっちに行けば、いいみたいですよ。うん。まあ、こっちはこっちはあんま報道向きではないけど、まあ、あなと結局そんなに歩く安さ変わらんかな。よし。よいしょ。面白いですね。水の立体交差ですよ。面白い構造になってますね。横道公園。公園あるんですね、こんなところ。あ、そこに公園あるわ。野村検証会。なんか、こんな公園になってるんですね。全然。ここは車で、ここは多分走ったことないなぁ。ああ。おぉ、これは先輩の。あんまり歩くのには向いてねえな、この道。あ、向こうに歩道があったか。ちょっと渡るの怖いね。おぉ。やべ、結構でかいトラックも来んじゃん。うん。東へ行きて。道がね、その先に、こっからこう報道になってんだ。面白い。不思議な確保の仕方ですね。よいしょ。あ、なんとか歩道ありますね。よいしょ。あれ、これで25号に出る。あ、ほんとだ。右が席になってるわ。あ、左が席になってるわ。うん。まあ、そりゃそうでしょうね。で、上の方面なんでこれを見また右に曲がってくわけね。よし。これででも、大きい道に出るはずですよ。この25号って書いてあるのが、名阪国道じゃない、旧25号の方のはずですからね。よいしょ。で、その奥に、名阪が一つ、名阪国道ね。国道25号線の、バイパス、名阪国道が走ってる。それが、これに高速みたいに見えるやつ。もうあれが名阪国道ですよね。もう、あれはもう高速みたいなもんですからね。藪本鉄工所さん。あ、コンビニも出てきたし。セブンが出てきたら、セブンやったら、コンビニで IC カードにチャージができますからね。ちょっと一回調べてみようかな。どうやら、セブンイレブンは全くなさそうなんで、諦めて、行きました。じゃあちょっと、ジュース買いがてら、ローソン寄りましょう。うん。よし。さあ、買ってきましたけどね、バームのこんなん今出てるんですね。いや、ちょうどダイエットにいいじゃないですか、これね。買ってきたんですけど、私ね、致命的なミスを犯しましてね。で、さっきあの小銭を作ろうどうのこうの言っとったのにね、私、ボケーとしとってね、これ、あの、ローソンやったから au ペイで買っちゃったんですよね。あかんやんって。小銭作れてない。なちょっとどっかでまたちょっと考えないといけませんけど。で、こんなところあれなんですね。フットサルのやつあるんですね。結構、相当立派な屋外のフットサル場になってますね。すごいな。ローソンなんかも入ってるし、いろんな結構、スポンサーとか入ってる。今やってるね。いやいやいや。結構、いろいろ
施設揃ってるところですね。あ、こっちにも。あ、こっちにはこっちで。これもフットサル？こっちもそうですね。こっちは人工芝になってんのかな？ほー。めっちゃ立派だ。広さ的には、うん、サッカー場じゃなくてフットサル場でしょうね。え？何？めっちゃ、試合中継とかできそうな感じの。これ、いや、フットサル場に、フットサルにしても広い。いや、フットサルぐらいか。すごい。こんな。あ、今、芝刈りしとるで、これ、あ、これ、ペナントか。すごい。ガチのフィールドじゃないですか。すげえ。これ何？ FC イラクとかの、あれかな？伊賀は確か、くのいちのチームがありましたよね。の、あれかな？フィールドだったりするのかな？ちょっとすいません。ちゃんと観客席とかも設けてあるからな。観客席でいたい。そうだね。全然知らないんだ。こんなところ、こっちの方になるのか。あ、ちゃんと芝刈りして、芝の整地されてますもんね。いや、こっち来てよかったじゃないですか。これ、またあれでしょ？次から兜の方を向かっとったら、今頃、なんか断崖絶壁みたいなところで、ギャーとか叫んでる、またイラストなんでしょ？いつもの、もう見慣れた。嘘だースネークいるじゃん。いや。無理。なんならこれ、青山の時よりでかくね。あ、旅かも。いや、あ、これ見覚えあるな。そっか、これ25号線か。あ、そうだ。これ25号線だ。うん。だからこの道自体は何度か通ったことあるから、俺、車で走ってる時に全然気づいてなかったな、あの辺り。そう、車だとピューっと行っちゃいますからね。で、そうだ、これでファミリーロッジ旅かご屋さんだと。そうそう、このね、熊さんのね、イラストがインパクトあって、前を通るとね、覚えてるところなんですけど。ああ、で、旅かご屋さん。これのロッジになってるんですよね。うん。で、確かね、だから値段がね、安いはずなんですよ、ここ。あ、これで旗小屋って読むんだ、俺全然気づいてなかった。こんな感じで、平日だったら1名宿泊5000円で、2名だったら8000円だから1人4000円っていう感じでね。だいぶ、いや、一部屋全体で、こんな感じで泊まれますよっていう。いいですよね。チェックイン23時までできるんだ。夜ね、ちょっと疲れた時とかに、ね、最後ここで休んでいくっていう手もありますよね。うん。で、連泊割引あって、朝は無料なんですね。朝食無料でついてくるらしいんで。で、この値段やったらいいですよね。うん。せっかくやから、ちょっとパンフレットもらっていっておきましょうか。走行が。待って、ちょっと、詳細はこれで。あ、結構あちこちにあるんだ。全然知らんかった。ここでしか見たことなかったな。すごいや、これ。今聞きゃよかった。どこまで歩きゃいいんだろうな。どっかで一回折れないといけないはずなんですけどね。振動は。あれ、そうや、俺何も考えずにずっと歩いてるぞ。また。またいつものことだけど。もうちょい先のはずやけどな。さすがにもうちょい先やと。あ、こんにちは。これしまっとこ。あ、あんなところにも動画があるんだ。ちょっと、
さすがに渡っていくのはあれなんで。お地蔵さんですね。町のお地蔵さんだ。よいしょ。なんかでも、お地蔵見たときは一度立ち止まって確認した方がいいよな。さっきそのパターンやったもんな。これってなんだろう、バス停だったのかな。もうだいぶ疑心暗鬼ですからね。今ずーっと歩いてきて、全然まだまだ歩かなかったかね。全然向こうやん。これ結構かかるな。まあ、道中だいぶ道間違えましたからね。ちょっと山田歩きで行こうか。どうせこっからそんな見どころないはずだからね。ちょっと画面がね、ブレブレになると思いますけど、ご容赦ください。よし、ちょっと、山田。ちょっと頑張って歩きます。あ、って言っとったら見どころ出たな。サンガリア出てきたじゃないですか。あ、そう、本当だったらね、コンビニでサンガリアね、買って飲もうかなと思ったんですけど、売っとったのが、お酒のサンガリアしかなかったんでね。ローソンですか。ローソンで売ってる、安い、お酒あるじゃないですか、サワー。そう。ですので、さすがに、この後まだ運転しますんでね。そう。席から、また、車に乗られないといけませんから、あ、これはいかんな、と。いうことでですね、また地元でね、向こうに戻ったら今日はサンガリアのあのサワーレモンサワーあたりかストロングでとも売ってますからね、あれで乾杯しましょう今日は。よいしょ。サンガリア LNG なんでガスなんでしょうね。よいしょ。 LNG って何でしたっけ。リキッドナチュラルガスでしたっけ。液化天然ガス。ね。でも確かに、液化天然ガスの入れ物ですよね。リキッドナチュラルガス。この発音だったらね、とてもじゃないけどね、英語できますよアピールなんてできませんよね。よっしゃ。こっちでいいのかな。歩道の位置がよくわからん、これ。いや。ちゃんと安全確認はしてますからね。で、まあでも歩道がちゃんと確保されてますからね、この辺りは。これね、25号線でもこの先はダメなんですよね。兜寄りの方は。もう本当に、山道、獣の道みたいな感じになってきますんで。いわゆる国道の中でも広い道と書いて国道と呼ばれるね。有名ですからね、25号の旧道は。おにぎりマークはあるけれどっていうね。名阪国道と相反して非常に険しい道になってますんでね。よいしょ。で、あ、こっちに歩道用の橋がかかってますね。ありがたい。よし。いやー、ありがたい、ありがたい。お、1、2、3がで、つげ工場とこっちね、サンガリアがいっぱいあるんですね、この辺り。あ、岩谷の、ほら、液化天然ガスって書いてあるでしょ。ね、ほら、液化天然ガスじゃないですか。ほら、合ってた。リキッドナチュラルガス。よし。英語っぽく言えば、リキッドナチュラルガス。無理だな。すごいですね。サンガリアですよ。ミックスジュース飲みたいですね。サンガリアのミックスジュースって何か美味しいですよね。そう。で、サンガリアがこんだけあると、なんか大阪感が増してきますよね。まあ、伊賀ですからね。やっぱし。この辺りからも伊賀はね、西日本感溢れる、ところだってね、言おうと思ったら、ブリヂストンの中日本物流センターが出てきましたね。思いっきし、中日本って言っちゃってますね。しまった。こんだけ西日本や言っといて。まさかこんなところに落とし穴があるとは。三重鶴木さんこんなところに来てるんや。ドリームブズリューさんとね。はい。鶴木さんはね、結構、お仕事でお世話になってたことがありますからね。こんなところ、日替わりランチとか、
ですね、関西風かけうどん280円とか安いじゃないですか。あれですよ、サンガリアのお客さんとかあれなんでしょうね。へぇー、安いな。へぇー、焼肉定食900円とかもね、普通にとんかつ定食800円とかですから、ね、安いね。へぇー、もう今でも営業されてないのかな、ちゃんと関西風ってなってるのか。まあ、ただ、伊賀に入ってしまうと、そこまで何も言ってなくても関西風ですからね。多分、あ、今、ローソンで見ときゃよかったけど、多分ね、もう、どん兵衛も西になってるはずなんですよ。大久保かなんかあったらちょっと見てみましょうか。あれ、確かこの道沿いに大久保あるけど、あれは新道行くまでかな、にはないか。新道を越えた先か。結構物流とか会社いっぱいありますね。工場もここも金属工場がありますし、お長物かな。すごいですね、立派な工場です。すごいな。A 棟ってなってるかと思う。ここにもあるんでしょうね。結局2時間近く歩いてんのかこれ。ああ、こんなとこ寮だった。これすごいですね。いろんな町医者の薬局見ましたけど、お大臣薬局って、お大臣薬局ってすごいですね。まあ、お大臣にとね言いますけど、そのまま薬局名にしちゃったんだね。で、方角的には大丈夫そうかな。あ、これだとちょっと合ってるのかどうかわかんないな。うん。まあ合ってるはずですよ。うん。もうここで間違っててももう取り返しつかないですからね。お、やべえ、電車走ってくった。あ、ってことはあと1時間は、確実にアウトですね。まあまあいいですけどね。おお、なんか、でかい建物出てきた。これはね、ふるさと会館。へえ。前には入れないな。繋がってますからね。あ、エントランスやと思って、ふーって入ろうとすると危ないですね。気をつけないといけません。この辺りもバス停があったんだろうな。伊賀市、伊賀市所。元々の町役場かな。場所の像なんかも立ってますよ。いやいやいや、そうですね。そう、確か上野市とは別で伊賀町があったんですよね。あれ違ったっけな。あー、間違ってそうやな。ちょっと自信ないね。また調べときます。確かそう、上野市と伊賀町とかが、合併して伊賀市になったんで、基本的にはですから、そういう場合はね、上野市が残りそうなもんですけど、まあ、今回の場合はですから、伊賀町の町の方が、その市町村合併で、市の名前に残ったっていう形になるんですよね。うん。まあ、規模的にはもう上野市の方が全然でかかったはずですけど、あら、鳥がもう、これ小麦のカッターとかな。はい、漁っておりますね。飛んでく組と残ってまだくうど組のね、分かれるってのが面白くて、まあ平和な時計です。アサイが全部飛んでた。はい、そう、この辺りに来ると上林モーターってことでね、そうそうそう、上林さんって言えますよね。伊賀の方に入るとね、あ、これでね、伊賀の方だと、神林さんっていう呼び方の人は、京都の方に行くと神林になったりする、神林とかってなったりするみたいなんですけど、伊賀だと上林になりますね。そうそうそう。ですから、昔はね、上林って言ってもね、なかなか通じることなかって書いてあったら、だいたい神林、神林さんでね、呼ばれることが多かったんですけど、ね、これはですね、ここ数年、やはりソフトバンク、ホークスのね、上林誠一選手、
出てきたことによってね、すっかりあの上林という読み方が、定着してね、嬉しい限りでございます。おかしい車、おかしい車、置いてあるな。おお、これは立岡かな。読めない。でもそこ走ってますね。で、いやいや、あとは一応確認しておきましょうか。現在地が今この辺りまで来ましたよということで、もうちょっとやね、もうあって駅沿いにロータリーがあるみたいなんで、このまま歩いていけばいいみたいです。よし、いいとこまで来ましたね。また無駄に電気を使いましたよ今日も。しかし長いこと撮ってるな。日本酒場すごいな。まあでもやっぱあれですね、今はちょっと影響を、これはコロナの影響でとりあえず今自粛してますよっていう形みたいですね。よいしょ。で、ここの医学局、ここは集配センターになってんだ。へえ。あ、ほんとだ、集配やってんだ。え、この辺りって上の局じゃないんだ。へえ。上の局とは別に医学局ってのが、あ、確かに集配の車止まってる。かなり小規模ですけどね。赤車が今4台ぐらいしか止まってない。で、今多分、2号便じゃない。もう今、3号か。3号、4号便で今、1台が1台で賄ってる感じかな。へぇー。ね、かなりこじんまりとしてますけど、これ、周波局なんですね。へぇー。お中元か。悪名高いお中元の季節でございますな。はいはいはい。あ、大桑出てきた、大桑。あ、ここの大桑多分来たことある大桑だ。こんな方にね。ファミマもあって、コメリもありますよ。ね、あ、ザ、地方って感じですね、このローカル感。わかります？ JA のガソリンスタンドがあって、まあ、元々サークル系やったファミマがあって、コメリのハード&グリーンがあって、奥に大熊があって、だらっぴろい土。ザ、ローカル。うん。いいですね。ああ、もう、また鳴ってますよ。はい、はい。これは、多分、鴨行きの方でしょうね。で、あれですね。あ、こんなとこ DMG の森の森さんとこの所有地あるんだ。また、荷物とかあります。はい、はい、はい。これは、鴨行きやから、それの折り返しに間に合えば大丈夫です。よし。え、ほら、いった、いった。ああ、看板でちょうど見えない。はい、ちょうどいった。え、あれが折り返してきたところに乗ればいいですからね。よいしょ。じゃあ、大丈夫だ。こんなところ、グリーンショップ。あれですね、完全に、農家の人の HB101 とか、うん。あれですね。肥料とか、ああいうのをね、やってるとこでしょうね。うん。そうそうそう。で、33銀行。なんか、こうやって見てみると、なんか、ゆうちょ銀行に似てるな、色合いが。うん。これは旧第三銀行かな。うん。確か、ここら辺にあったの第三銀行やった気がする。新道支店、佐名口支店。あ、もう、佐名口支店もこっちにまとまってんだ。あ、すいません。で、ここ、旧三重銀行だ。うん。三重銀の方だ。すいません。第三じゃなかった。で、伊賀新道店ね。大川伊賀新道店が出てきたら、よいしょ。何？餃子行き松。何？あれ、餃子の行き松ってあれか。無人でやってるっていう。あ、そうだ、無人直売所の雪松だ。あれ、伊賀にもできてんだ。
さすがにあの冷凍なんで、さすがに今ちょっと買ってこうけにいかんから、ちょっとまた四日市にできたらしいんで、それもね、紹介したいと思いますけど、前衛的ですよね。無人で、もうただ置いてあるだけっていうね。この前、どこだったっけ？鴨駅だ。鴨駅で紹介しましたけど、要は、ロック版も何も置いてないね。無人駐車場の話をしましたけど、これも発想としてはそれと同じで、要は、それによってね、要は、ロックも何もかかってないんですよ。本当に賽銭箱みたいなところに、戦車とストンと入れて、勝手に取ってってくださいよっていう、無人販売の、ね、要はだから、街の野菜売ってるようなね、無人販売のやつのイメージ。あるいはそのまんま、とりあえず店舗にしましたよっていう形なんですよね。それでもう、いわゆる、もうコスト徹底カットで、やってます。で、本当に監視カメラが1台置いてあるだけっていうので、逆に言うと、そこまで、要は、セキュリティに金をかけない。ね、逆に、下手に人を置くよりも、で、もう人いねえんだから、ね、それによる、リスク低減になるっていうね。これ、こっちから渡っていけんのかな。そういうような、やつがあるらしいんですけど、そっちから行けたんだな。そうそうそう。で、それを、あいつは餃子の販売にしちゃったのか、雪松ってところでね。まあ実際結構当たってるみたいです。まあ正直ですから、24時間営業でね、そのままつけっぱなしにしときゃいいという。で、定期的に、回収ね、お金を回収する、係員の人が2人に作る。未開封じゃん。なぜ未開封で置いてくれたの？まあ、そっかに持ってきませんけど。ね。開封済みの空き缶が置いたのかと思ったら、まさかの未開封でしたね。んで、これで新道駅に到着と、いうことですね。よいしょ。いやいやいや、無事着きました。新道駅だ。あ、こんなロータリーになってんだ。これで新道駅に到着と、いうことですね。よいしょ。いやいやいや、無事着きました。新道駅だ。あ、こんなロータリーになってんだ。で、また。またあれだ。置いてあるよ。はい、入れないようになっちゃってるのかな。で、バス停マーラ。新道駅。どれぐらい来てんの？ここらは、三重コート走ってんだ。うわ、すさまじくすすくない。上野市駅の方に行けるみたいですけど、1日、1、2、3、4、5、6、1日6本ね、経由地、バラバラで3本ずつで、おお、これなかなか、なかなかしんどいですね。あ、こっから始発なんだ。ああ、こっから上野市駅までの間結んでんだな。サナグとかあの辺りを通ってくんですね。で、これは、あれはもう、行政バスも走ってんだ。いろんな何やかにてバスが来てるんですね。ですから、朝乗り方とか、まあまあ、来て、走ってますね。2時間に1本とか来てますから。意外とこっちの方のが、駅としての、なんか、集約機能を果たしてる感じがありますね。結局、両替するの忘れとったけど、まあいいや。あ、結構綺麗な汽車になってんだ。新道駅。こんな入り口になってんだ。面白い構造ですね。で、時間だけ気をつけんとね、今、これ、海岸方面かなかんので、今、18時21分。次が18時36分。あ、まあまあいい時間に来ますね。よし。これで乗っていきましょう。何円なんだろうな。新道から席って一体いくらないね。こんな汽車なんや。すごい。いい味出てますね。ちょっと高台になってるのが面白いですね。ね、鮮度の位置が高いですよね。まあ、この中起伏が結構激しいですからね。多分その感じあれでしょうね。
で、こっち側にはこっち側で出口があるんだ。へえ。で、こんな感じになってるんですね。あ、一応ここも一線スルー方式に作ってあるんだな。あんま気づいてなかったけど。感度。やっぱ有効値はだいぶ長いですよね。あの奥も、あ、でも、そういうわけでもないか。あっちからこっちになってるから。うん、で昔はこっち側もホームがあったんでしょうね。うん。今は使ってませんよって感じになってますけど。へぇ。なるほどね。いやいやいや、まあ無事着きましたね。まあ何をしたというわけでもないですけど。とりあえず、3本分ぐらいの動画にはなるんじゃないかな。とりあえず3本分ぐらいにしようっていうのはすごいですけど。あ、こんな領収変更。東武なら自動運転になりますと。はいはい。なるほどね。関西本線って何か一件出てますね。これか、領収変更か、あれか。うん、ね、鴨行き、鴨行きか、一応運転になりますよ、と。はいはいはい。なるほどね。鴨、結構なんでしょうか、一応運転変更になるんですね。で、JR 西日本からね、お知らせですと。列車が遅れた証明書、遅延証明書ですね、発行方法が変更になります。ね、ウェブ方式に変わりますよということで、こんなウェブの遅延証明書が発行されますので、それを、ぜひご利用くださいよということですね。すべての選挙。ですから、亀山まではこれ、もう変わってるんですね。なるほど。面白いですね。遅延証明書とか、JR お手立ちネットもしくは、ウェスターっていう、このアプリですね。こっちがサイトで、こっちがアプリがあるんですね。ウェスターっていう。知らんかった。ちょっとアプリまた入れておきましょう。そうすると、いろんな位置情報なんかも、とかもあったりして、運行アプリなんかもあるんですね。で、そう、今度ね、この IC カードが使えるようになったんですけど、ちょっと、またチャージし損ねたんで、ここチャージできないよな。チャージ機があればいいんですけど、これは運賃箱ですからね。うん。運賃をこれはここに置いてくださいから、あかんね。なかなかチャージするところだな。よいしょ。とりあえず、亀山方面の列車が来るのを待ちましょうか。やっぱ有効長が長いな。駅のホームも長いですよね。一応3両編成の停止とかここになってますけど、ここは遠いだろうって、思いますけど、後ろに合わせてあるんでしょうね。そういうわけでもないか。ここが通常の停止ですね。で、真ん前がもう国道ですからし、大桑もこんだけ近いですから、便利な場所ですよね。で、そう、DMG 森さんはあそこだよね。そう。あそこにでっかい工場がさっき、あれがありましたけど、敷地はありましたけどね。あの子から何のためにあそこにあるのかはわかりませんけど、なんかあれですかね、中期とかするように置いてあるのかな。立派な建物ですよね。あの、エントランスの感じも相当だって、あそこの、この先から、ねえ、なんかもうエントランスみたいになってるんでしょこれ。すごいなぁ。さすが天下の DMG 森さん。大きいですね。この工場の中で配達とかって言われたら、相当、これだけで一区にしてくださいという気分になりますよね。ほんと、ほんとに。あ、実際ありましたよ。コンビナートの中とかだったらね。すごい、コンビナートの中を、本当に右往左往してましたからね。いやいやいや。それにしても、のどかですね。こんな感じで。もともとは二面三線だったんでしょうね。こっち側も駅として使っておった形跡がありますもんね。なんなら昔はこっちがロータリーだったの、メインだったのかもしれませんね。それかあれか貨物のなんかあれとかやってたのかもしれませんけど。
今は完全に国道に面したこちら側の方がバス停もあってメインになってますよっていう感じがありますよね。とりあえず電車来る前に待ちましょう。三つの駅はさなぐね。これまたちょっと変わった名前の駅ですけどね。あ、にゃんこ。今日はよくにゃんこに出会いますね。テクテクと歩くにゃんこが消えていく。伊賀ですからね、一句読んでもいいでしょう。季語もへったくりもなかったけど、猫が歩くってところが多分夏の季語ですよ。うん、初夏らしいじゃないですかね。うん、うん、あ、そっか、お迎えの車とか来るわけやね。お、結構前やった。さあ、ちょうど7時過ぎ、19時過ぎにね、着きました。すいません、私がちょっと、運気の支配でドタバタしとって、ちょっと出発時間は遅れてますけどね。いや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 。電車のやつは、千円札はね、壊せますけど、2000円札とか、高額紙幣はね、お金壊すことができませんので、それはちょっと気をつけておかないといけませんね。会員のチャージ機とかもね、途中の駅、次駅とかでもね、ないですからね。そのあたりはね、あらかじめ、チャージをね、しておくのか、ね、しておいた方がいいみたいですね。もしくは千円札、小銭がね、持ち合わせ止めた方がいいのかなという感じがしますね。あとあれなんですね、駐車場なんですけど、さっきはここの売店で購入支払いしましたけど、こんな駐車料金の重量袋みたいなのがあって、ここに車のナンバーとか書いて、これで今から使いますんでねって、1日300円、300円入れて、ここにポンって入れといたら、一応それで OK らしいです。そんな、なかなか、すごい使い方があるもんやな、と。ってことをね、思いながらね。まあ、無事着きましたし、まあ、それでね、とりあえず、エピローグも終了ということでね、終わらせていただこうと思います。まあ、あとは、ゆっくりと。帰ってくと。いや、綺麗じゃないですか。夕日も綺麗で。しかし、この柿また独特ですね。郵便局でこの柿使ってる、柿のって珍しいな。へぇー。実はいろいろと制約がありますからね。郵便の受け箱に使う柿っていうのはね。いやー、それにしても綺麗な夕日じゃないですか。ね。夕日をバックに最後のね、締めにかかりたいと思いますよ。何やかんやと言ってね、それなりに取れたからあったんじゃないかなと自負しておりますんでね。まあまあ、サブ編も含めて4回分ぐらいはね、これでね、稼げたかなと思いますんでね。またよかったらね、次のね、旅でもね、お楽しみいただければと思いますので、よろしければね、ぜひチャンネル登録とかね、高評価とかね、コメントとかいただけますと、励みになりますので、よろしくお願いいたします。ということで、まあ、これぐらいで締めさせていただこうと思います。ご視聴ありがとうございました。